はい、明星チャルメラ宮崎辛麺激辛醤油味ということでね、作っていきましょう。卵で仕上げてふんわり美味しい。450ミリのお湯に粉末スープを溶かし沸騰させる。粉末スープ先に入れるんですね。で、麺を入れてから3分煮込んで、溶き卵を入れて軽く混ぜると。よし、いきましょう。はい、ニラがなかったんで白ネギちゃんを入れていきたいと思います。はい、はい、先入れ粉末スープ入れていきます。はい、ネギが煮えるまでね、ちょっと蓋していきます。沸騰するまで待ちましょう。はい、お椀にね、卵を溶いておきます。麺を投入しました。固めがいいんでね、3分煮ろって書いてあったんですけど、1分半ぐらいにしたいと思います。はい、はい、一通りほぐれたんで、溶き卵を入れて混ぜます。はい、で混ぜます。軽くね、軽く混ぜて出来上がりみたいな感じですね。溶き卵ちゃん、はい、終わります。火止めますね。完成しました。汁タプタプなんでね、ちょっとここで傘を減らしてあっちに持っていきたいと思います。ちょっと食べます。うん、おいしい。激辛ってほどではない。うん、おいしい。うま辛ってとこかな。うん、おいしい。落ちちゃった。うん。